と体勢が変わりません。さあ間もなく残り600の鐘を迎えて、さあまだ動きはないか。6番の倉野が後方から上がっていく。6番の倉野がじわじわと4番手から3番手まで上がっていこうというところ。さあ倉野前に上がって、後ろは4番の明珍が続くか。4コーナーからホームストレッチ、間もなく残りが1周。さあ6番の倉野が前を叩いていこうというところですが、ここは3番の小坂もペースを上げて、3番の小坂が先頭に立った。2番手は7番の浦部、3番手以降少し離れているが、1番の杉沢が追っていく。さらにはその後ろ2番の尾上でバックストレッチ。さあ3番の小坂が懸命逃げるが、後方からやってきた1番の杉沢、一気に2番手の横あたりまで上がってくる。7番の浦部も出ていこうというところ。4コーナーから直線、1番の杉沢が先頭に変わる。後ろは7番の浦部ですが、1番の杉沢がゴールイン。2着7番の浦部、3着2番の尾上です。